こんにちは、しろぼです。前回は先晴れの桜通りの動画でしたが、今回は同じ日に行ったフォレストポリスの桜を眺める動画です。ご覧の通り雨です。先晴れの桜通りでは晴れていたのにこの土砂降りです。まあなんかこういうのが奄美らしいっていう感じなんですけどね。まだ嵐でないだけマシですね。そんなフォレストポリスでしたが、行ってよかったって思えるほどの満開だったんで、もしかしたらこの日がピークだった桜のねピークだった可能性すらあります。フォレストポリスは車を長く走らせないとたどり着けない山の中にあります。とはいえ那瀬から大和村に入ればフォレストポリスの看板があるので、そこを曲がりひたすらまっすぐ向かうだけ。入り組んだ山の中ではないので道自体は簡単です。しかし生き物が多い関係でゆっくり走りたい道路が多いので、先晴の桜通りよりも行くまでに気合が必要なのは間違いありません。この日も雨ということもあり、動画では倍速して速く見えますが、なかなかゆっくり走りました。もうそろそろですね、着きますよ。ここね、道路工事していて、でここですね、はい、到着しました。ここはですね、フォレストポリスの水辺の広場ゾーンという場所です。見てください、こんなに満開です。先晴で見た桜よりも色が薄く見えるので、もしかしたら彼岸桜ではないかもしれないなぁと、まさかのソメイヨシノとか思ってたんですけど、フォレストポリスにですね、実際に後日問い合わせをしてみたところ、なんとですね、フォレストポリス約1000本の桜の木が植えてあるようです。そして今現在咲いているのが濃いピンク色の彼岸桜、薄い色の河津桜だそう。なのでこの薄い色の桜は河津桜ですね。ツイッターでも河津桜なのではと教えてくださった方がいまして、その方がいたからこそ問い合わせようとも思ったので感謝してます。ありがとうございます。そしてですね、3月には白っぽい色の大島桜が咲くようですが、大島桜はあまり本数を植えていないそうなので、大島桜を探せみたいなゲームができちゃいますね。3月に大島桜見に行こうかと思います。あるけどもあるけども圧倒的な桜ですね。もう動画にはもう動画的には過ぎちゃったシーンなんですけど、目白もちらほら遊びにも来ていて可愛かったですよ。こんな雨の日なのに精が出ますよね。飛び回り忙しそうでした。下の方に続く道の脇にも桜が咲いていたので歩いてみました。動画ではあまり分かりませんが、実は結構雨が降っている中だったので割と濡れました。実はですね、この道車が通っているのを見たので私も通ってみたのですが、本当に車が入っていいのかよくわからない道だったので、ちょっと注意した方がいいかもしれないです。歩いてゆっくり花見が、いいかなって思います。せっかくね桜咲いてるので、まあ歩いた方がその意味でも楽しめるかと思いますよ。雨も滴るいい桜です。橋の向こう側は晴れた日にでも行こうかと思います。振り返っても綺麗ですね。次にですね、向かったのがふれあい広場ゾーンっていうまたちょっと別の場所に行きました。ここもフォレストポリス内です。ここはですね、トランポリンやブランコなどの遊具の他に牛の置物もいます。せっかくなのでね、見に行きましょう。ほら桜綺麗、美しいですね。手前にあるなんかこの雲の巣みたいなのはトランポリンですね。ここでぴょんぴょん跳ねてるのをツイッターかなんかで見たことがありますね。人気なのかもしれません。近づいてきましたね、牛さん。結構リアルな牛さんなんですよ。牛年なのでね、じっくり見ておきました。こう近づいたり、なかなか迫力があります。ぐるっと回ってみて、ちらほらやっぱりね葉桜ありますね。もうほぼね、これを撮ったのが1週間前ぐらいなので、もうここのやつも葉桜になってるかもしれないんですけど、いいですね。アスレチックの周りにもちらほら桜が植えてあります。
こちらの桜は色が濃ゆいので彼岸桜ですね。雨でなければここで思い切り遊んでいたと思います。向かいの方にも見に行きました。向かいでは今新しい駐車場を作っているらしく、令和3年3月22日まで工事をするとのことです。ふれあい広場ゾーンの近くに少し歩けば駐車場はあるのですが、ここにもできると個人的には便利でいいなと思います。この日は雨だったからか、ここの工事はしていないようでした。こちらもですね、桜が見事でしたよ。先ほどの水辺の広場ゾーンは見事な桜ではありましたが、あそこは駐車場でしたので、座ってお弁当を広げるなどの花見をするとしたら、こちらのふれあい広場ゾーンの方がしやすいかもしれません。やはりお弁当を食べるとなったら平面じゃないとね、おにぎりとかコロコロ落ちていっちゃう可能性もありますし、息子がねよく落としてしょんぼりしているので、やはり食べるなら平面推しですね。やっぱ坂とかはちょっとおにぎり落ちちゃうと思います。この日もね、晴れていたらお弁当とか食べてみたかったんですけど、いつか晴れている時に再チャレンジしたいですね。花見シーズンが終わってもフォレストポリスは生き物観察にもってこいの場所なので、雨のない日にまた来たいですね。ほら、雫がね結構ついてて可愛いんですよ、桜。なかなか良い。あ、それでね、なんかフォレストポリスに問い合わせした時に聞いたんですけど、ヒカンザクラは花ごと落ちるけど、河津桜は花びらがひらひらと落ちる感じだそうなんですよね。そういうので桜の種類を見極めてもいいかもしれません。いろんな桜が見れるっていうのは結構楽しいです。ではここからは個人的なまとめですが、フォレストポリス、雨でも楽しい花見ができました。ただ雨だったので息子は車で待っていけるとのことで、私だけがはしゃいでるだけの花見になりました。そこだけちょっと残念ですね。はい、大人しろぼ、ただただ雨の中傘もささずにキャッキャ動画撮っている花見だったわけです。楽しかったのは本当ですが、次は息子も同じように楽しめる花見がしたいですね。奄美大島はこの時期雨が多いので仕方ないっちゃないんですけど、晴れたと思ったらこんな風に土砂降りにもなるので、お越しの際は気をつけてください。最近の奄美はやはり雨が多いので桜も多く散って葉桜気味ですが、また晴れて息子もいるという場合はワンチャン花見に向かいたいと思います。2021年も桜ありがとうございました。また来年見に行きます。